どうも、現実店芸人のカムシャセブンです。今回の動画は、買えばどんどんお得になる、クーポン付きムック本の話ということで、今回の動画を見ている皆さん、ラッキーですよ。うん、皆さんのお出かけで、どんどんお得になる情報、この動画に詰まっております。ね、いつもとちょっと、スタンスが違いますけども、どういうことか。皆さんね、本屋さんに行くと、文庫とか単行本、あと雑誌置いてあると思うんですけども、その雑誌の中にはムックというのもありまして、このムック、どういったものかと言いますと、まあ、雑誌の仲間でもあるんですが、まあ、付録が付いてるものが多いんですね。まあ、例えばポーチとか、ブランドのバッグとか、まあ、すごいところだと枕とかも付いているんですけども、今回ですね、皆さんに紹介したいのは、クーポンが付いているムック本なんでございます。はい。これはですね、まあ、飲食チェーンとか、まあ、他の、お出かけのレジャーチェーンとかでね、クーポンが付いている、雑誌がありまして、はい。例えば、宝島社さんから出てるもので、ポコ一番屋、カレー屋さんですね。これのムックがあるんですけども、これにはですね、10% オフのクーポンが付いてるんですね。うん、だいぶお得。で、さらにですね、ビッグエコー、カラオケのビッグエコーの、ムックにはですね、20% オフのクーポンがついてるんですよね。いや、なかなか熱い。あとはラーメンチェーンの後楽園さんのムック本、これもね、トッピングとか、あと大盛り無料とかのクーポンがついているんですが、今日皆さんにですね、その中でも僕がもう一押しのというか、僕がめちゃくちゃ使っているムックを紹介したいと思います。それがこちらです。プロントファンブックでございます。これね、カフェチェーンのプロントが宝島社さんで協力してこう一緒にコラボして出したムック本なんですけども、これについているクーポンめちゃくちゃ激アツなんですよ。ちなみにプロントっていうのは、まあ、昼はカフェ、夜は喫茶カバといってね、ちょっとバーみたいな感じで営業してるんですけども、昼も夜もお得になるクーポンなんですね。まあ、こういったクーポンなんですけども、こういったどういう内容か震えますよ本当に。はい。まずドリンク、昼のねカフェタイムのドリンクが、4つ150円になります。まずコーヒーのホットとアイス、ホットティーのポット、ね、アイスティーのレギュラーサイズ、カフェラテのホットアイス、これ両方ともがレギュラーサイズ、これ全部150円になるんですよ、うん、これがどれだけお得なのかちゃんとねこのムックに書いてありますね。アイスティーね、これがもう330円のところが150円になるわけです。これはすごい。ただね、もっとすごいのがあるんですよ。ホットティーのポット、ね、これも2回、頑張れば3回分ぐらいいけちゃうやつなんですが、これがなんと、もともと385円のところが150円になるんですよ。激烈お得。うん。で、さらに、飲み物だけじゃないんです。なんとこのクーポン、パスタも3種類、500円になるんですよ。うん。どのパスタがなるか。ナスとベーコンのトマトソース、エビとアボカドのバジルソース、サーモンのたらこバター、これが全部500円になるんです。これ激アツですよ。これ元の値段聞いたらビビりますからね、うん、例えばナスとベーコンのトマトソースは770円ね。で、サーモンのたらこバターも770円、これが500円になる。で、エビとアボカドのバジルソース、これに関しては880円が500円になるんですよ。めちゃん高得、ね、このパスポートさえあればね、うん、このクーポン付きクーポンがねあればもう気兼ねなく入れますよフロントに。うん。で、さらにね、さっきも言いました、フロントは夜もね、バータイムみたいな、今喫茶カバという名前でやっているんですけども、喫茶カバでも4つのメニューがなんと300円になるんですね、うん、どのメニューがなるか。まずザ・プレミアム・モルツ、ジャパニーズ・エール、カウル・エール・ジョッキ、クリームソーダ、これメロン味、イチゴ味、ブルーハワイ味、全部これ300円、はい、でタコさんウインナー10匹分、これが300円、かなり固めのクラシックプリン、これも300円。お酒からデザートまで選べるっていうのはだいぶでかいですからね。その日の気分によってどれを300円にするかっていうのがこう選べちゃうわけですから、うん、ちなみにこの喫茶カバもお昼のカフェタイムも安く出るのは1品だけなんです。そこだけ気をつけてくださいね。はい、ドリンクとパスタ両方とも頼んで650円っていうことにはならないので、はい、気をつけてください。で、いや、この夜もねめちゃめちゃお得なんですよ。まあ、一番すごいのがやっぱビールですね。この
ザ・プレミアム・モルツカウル・エール・ジョッキ、なかなかこう家では飲めなそうな感じなんですけども、これが元々は638円、638円が300円でいけちゃうんですから、これもう超絶お得ですよ。僕ね、これ3月の、その1日発売されて速攻で買ったんですけども、これ買ってからその近所にあるプロントにもう行きまくってですね、もうクーポン出しまくってるんですよ。でなんならクーポンでしかね、ちょっと、注文してないんですけど、毎回そのおかげで入ってパスタ頼んだら、あ、クーポンの500円のやつですねって向こうから言われちゃうぐらい、もう名前と顔覚えられて、クーポンさんとして名前多分覚えられてるんで、はい、それぐらいね、もうお得で使いやすいクーポンでございます。ぜひこれゲットしてみてください。ちなみに中もね、結構面白くて、まあこの伝説的なね、社員さんの話とか、なぜプロントはこのお昼は、カフェ、そして夜はこのバーとか酒場営業にしているのかっていう理由も書いてありますし、この人気のドリンク、人気のパスタ、このランキングとかも、これ激アツで載っているので、これ見るとね、ほんとプロントに行きたくなるし、ちょっとね、一個だけ言わせてください。僕も大好きなね、パスタが1位になってるんですよ、これ。何が1位かというと、ナスとベーコンのトマトソースなんですね。1位のパスタを500円で食べれちゃうわけですから、これもう本当にお得ですよ。まあ、読み物としても面白いし、クーポンはもう最高でございますので、ぜひとも皆さん、プロントのファンブック、そして、企業とね、こうタイアップになっている、まあ、ムック本を見かけたら、クーポンついてないか、ぜひとも皆さんチェックしてみてください。ということで今回は、買えばどんどんお得になるムック本の話でした。ありがとうございました。